皆さんこんばんは、こんにちは。元公立高校理科教諭 SPP のチョボ先生です。チョボ先生の教室、2022年10月12日水曜日のホームルームの時間になりました。皆様いかがお過ごしでしょうか。ということで、今日はですね、久しぶりにあの企画をね、復活させたいと思います。チョボ先生のおすすめ水族館の歩き方第2弾ということでね、第1弾がですね、7月の頭だったので、もうかなり久しぶりなんですけども、まあ第1回目がですね、まあ、私ね、その前ね、私あの水族館が非常に好きでしてね、日本の水族館は水族館協会というのに加盟しておりまして、それが大体100館ぐらいあるんですけども、そのうちの60館ぐらい、行っておりまして、さらに大学時代にですね、自分たちで魚を取ってきてね、自分たちで学祭の時に水族館を作っておりましたので、まあ、水族館通でもありますし、まあ、生き物魚が好きということでね、まあ、ちょっとはね、生き物について水族館についてちょっとね人よりは詳しいのでですね、ちょっと信憑性があるかなという感じなんですけども、まあ、第1弾はですね、水族館の歩き方ということで、まあ、まずお金払ってね、まずもう水族館行こうっていうね、気持ちがマックスなので、もう入った直後の水槽で時間をかけすぎてしまってですね、あとが先細りしてしまうと。で、水族館側が見てほしい水槽の時にはもう体力切れだから、さっとざっと見といて、どれが目玉かなっていうのをざっと見といて、目玉の水槽に体力を残しておいて集中的に見るという方法だったんですけども、まあ、それが第1弾で、まあ、3ヶ月ぶりにやるんですけども、今日の第2弾はですね、水族館でのね、混雑を避ける技についてですね、お話ししたいと思います。まあ、水族館はですね、まあ屋内なのと、まあ、涼しいですしね、あと水槽のまあ窓、水槽の大きさに限りがあるので、混雑している時に出かけるとですね、まあ、非常に見たいものも見れないし、魚を見に来ているのに人の方が多いやんってことでね、まあ人混みに寄ったりとか、もうなんかもうしんどいなという感じがありますよね。で、まあ、一番混雑するのは、まあ、ゴールデンウィークとか、まあ、お盆のあたりでですね、まあ、この時期になるとですね、いやちょっと暑いしね、水族館でも行こうかとかね、まあ、休みがね、連休だから水族館行こうかっていう人が多いので、やはりこのね、ゴールデンウィークと、まあ、お盆、まあ、夏はね、もう避けた方がいいんですよ。もう絶対に人の方が多いから。でね、なぜ混むのかというとですね、大体水族館のあるところっていうのは、まあ、港町なんですね。まあ、そのままね、海水を引っ張ってこれるから、まあ、港の近くとか海の近くにあるんですけども、まあ、そういったところはですね、まあ、港町っていうのは大体都市部も近いですから、こう全部がギュッと凝縮してるからですね、土地がないんですね。だから水族館のあるところっていうのは駐車場あるんだけど、非常に駐車場が狭いというところがですね、非常に多いので、渋滞もするし混雑もするしね。でしかも夏、ゴールデンウィークとかは、まあ、みんなが休みだから、やっぱり集中的にね、そこにね集まっちゃいますよね、なので、まあ、簡単にざっと言ってしまえばですね、混雑を避ける技としてはですね、春、秋、冬の平日に行くのが、まあ、おすすめなんですよねっていう、そんな無理やってみたいなね、わざわざ水族館行くのにそんな平日休み取って無理やってと思うかもしれませんけども、まあ、これが一番ね、混雑を避ける方法なんですよね。やはり夏とね、ゴールデンウィークは避けた方がいい。なので春、秋、冬の平日に行くのがいいと思いますし、そうするとですね、水槽をね、独り占めにできるんですよね。まあ、そこが大きなポイントかなと思うんですけども、まあまあ何回もね、こうね、突っ込みくると思います。いやいやいや、無理やってて、いきなりね、水族館行くのにもう春、秋、冬の平日にちょっと休み無理やってっていう人はですね、これはですね、あります。休みの日でもね、空いている時間帯があるんです。それはなぜか、どの時間帯かというとですね、やはりね、早起きはね、三文の徳というので、開館直後、もうね、開館直後に行ってください。まあ、休みの日でも、まあ、開館直後は、まあ、10時ぐらいですかね、10時9時ぐらいだと思うんですけど、その日に、そのね、時間帯に行くのもおすすめです。はい、
もうちょっと平日無理だなっていう人は休日の開館直後に行ってみてください。ね、そうするとですね、まあ、開館直後って何がいいかというとね、いろんなね、お得があるんですね。で、水族館、まあ、閉館しました、終わりましたっていうところで、まあ、餌をあげてるんですけども、餌をあげてからですね、半日以上経ってるので、やっぱりね、餌入れるとね、水槽ってやっぱり濁るんですよね。やっぱり自宅でね、水槽で金魚とかね、メダカ飼っている人もいると思いますけども、その時に餌入れるとね、やっぱり濁るんですよね、やっぱ有機物が入っちゃうと。でもね、その開館直後にいると、餌をあげてから半日以上経ってるからですね、水槽が非常にクリア、水槽の水が非常にクリアだし、一通りで開館直後に見た後に、一通り見終わったぐらいに、大体朝の餌の時間ですから、その朝の餌の時間も見れるしですね、水槽も綺麗だし、しかも人も少ないから、だいたいね、昼頃に行くんですよ。だいたい水族館のピークっていうのはですね、開館直後1時間ぐらいから午後14時ぐらい、2時ぐらいがね、一番ね、人が混むので、やっぱり休日でもね、早く行くとですね、いろんな得がありますからですね、だから水槽の水も綺麗だし、あとね、人酔いするんですよね。怪獣系とかね、アシカとかオットセイとかね、まあ、魚もそうでかもしれません、そうだと思いますけども、人酔いしちゃうので、まだ人を慣れしていない午前中に行くとですね、意外にね、愛想ええなみたいなね、もう午後とか行くとですね、もうええわ人みたいなね、もうタッチプールええってみたいな、もうそんな交流ええってええってっていうのは動物もそう思うんですね。でもね、朝だとね、水もきれいだし、まだ人慣れもしていないから、愛想がいいですからね、怪獣系見るのもですね、絶対朝の方がいいんですね。で、そうするとね、11時から14時ぐらいが一番混みますし、お昼時が一番混むので、もうその時間帯やっぱ避けた方がいいっていうことと、朝で14時以降ですね、14時以降15時ぐらいから、閉館まであんまり時間がないんだけど、このね、14時以降の時間帯もね、おすすめです。このコース、その時間帯以降ですね、パタッとね、人がね、いなくなるんですね。もうこれも不思議なことで、やっぱりそのお昼前に行ってご飯食べて水族館見て帰ろうかっていうのが大体14時ぐらいなので、そこから境にね、また人も少なくなるんですね。だからね、閉館間際というのもおすすめなんですが、大体ですね、そのイルカショーとかアシカショーとかね、そういったショーものっていうのは大体ね、15時ぐらいまでで終わっちゃうので、そういったショーを目当てて行く人は閉館間近に行くとですね、見れないので、その辺はね、各行こうと思っている水族館のパンフレットとかね、インターネットとか見てほしいんですが、なかなかその閉館間際に行くと人は少ないし見やすいんだけど、ショーっていう観点で見るとですね、ちょっとショーが見れなくなるので、そこはちょっと問題なのかなという感じもするんですけども、今日はですね、その水族館の歩き方ということですね、混雑を避ける技ということでね、できれば春、秋、冬の平日に行くんだけど、平日は無理だなっていう人は、ぜひね、開館直後に行ってください。そうすると3割近くね、得しますからね、早くするとね、水槽は綺麗だし、動物は愛想がいいし、あとは閉館間近に行くというのがですね、混雑を避ける技になっておりますので、ぜひね、これをね、参考にしていただいて、あなたのね、水族館ライフをですね、充実したものにしていただければ幸いでございます。ということで、今日はこの辺にしたいと思います。それでは皆様、さようなら、バイバイ。